皆さん、こんばんは。大変長らくお待たせして申し訳ございません。私は第24代県庁、田中でございます。本日はコロナ禍の中ですので、手短にご挨拶させていただきます。糸魚川の台湾店は、1971年、昭和46年に、ここ台湾市にオープンさせていただきました。糸魚川道23番目の店として、大きな期待を背負ってオープンさせていただきました。開店当初は、東北地方に大型ショッピングセンターがないということで、多くのお客様がご来店いただき、またご挨拶いただいてですね、非常に好調なスタートを切ることができました。その後も順調に売り上げを伸ばし、1994年には売上高約100億円を達成することができました。しかしながら、その後経済の変化、お客様の変化、または競合様の出店等により徐々に売り上げを落としていきました。そのような中で、皆様のご記憶にも新しいと思いますが、10年前の東日本大震災、これにより当店も大きな被害を受けましたが、その時に従業員一同必ず開店するだという思いで翌日から営業をいたしました。そのことは糸魚川道台湾店にとって今でも誇りに持っております。しかしながら、残念ながら本日をもちまして49年間約半世紀にわたる営業を中止させてしまうことになりました。このことは非常に残念で無念で申し訳ないと思います。大変申し訳ございません。しかしながら、過去のマークは消えてしまうんですが、今日閉店セールが始まりまして47日間従業員一同最後のお客様まで精一杯対応いたしようと、接客しようと頑張ってまいりました。残念ながら本日をもって明日この館が開くことはございませんが、何卒皆さん最後にお願いございます。この平らの地に糸魚川があったこと、また最後まで力を貸して働いてくれた従業員、頑張れ、はい、ありがとうございます。多くのものが平らの地に残ります。また皆様のところにですね、仕事等でお世話になることがございましたら、温かいお声掛けをいただければと思います。本当に約半世紀にわたりますが、営業継続させていただき誠にありがとうございました。地域の皆様、お客様、感謝申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございました。